行した試合で流れを引き寄せるのに不可欠なのが走塁。また打撃のように調子の好不調の波も関係なく常に一定したパフォーマンスが可能で、決してミスの許されないのが走塁の特徴です。だからこそ今シーズン阪神タイガースの監督岡田は、たとえ勝利した試合であっても走塁ミスをした選手や判断を誤ったコーチのことを厳しく指摘し、毅然とした態度で接しているのではないでしょうか。今回はそんな走塁において信じられないミスを犯したエピソードを7つご紹介していきたいと思います。1492試合連続フルイニング出場と13686イニング連続出場の世界記録を持ち、鉄人と称される金本ですが、2010年4月9日に行われた阪神対ヤクルトの一戦で痛い走塁ミスを犯しています。若い頃は走攻守すべてにおいて高い評価を得ていた金本でしたが、選手としての晩年は満身創痍の体でプレーをしていました。そんな中でも守備と走塁については特にその影響が如実に表れていた金本。1対1の同点で迎えた3回裏の阪神の攻撃、2アウト2塁3塁から城島の放った打球はライト前へ。ライトの守備位置は深めのシートだったため、悠々2人がホームインかと思われた瞬間、セカンドランナーだった金本はまさかの3塁ベースでストップしてしまいます。これには打った城島も1塁ベース上で嘘だろという表情を見せ、金本に向かって腕を振って走るジェスチャーをしてみせました。体の衰えがあったものの、打った瞬間にスタートを切れる状況であり、タイミング的にはホームまで帰ってこられる可能性が高かったこともあり、城島が不満を見せる理由も理解できます。タイマン走塁というには大げさかもしれませんが、この走塁で貴重な追加点のチャンスを逃したことは事実です。キャプテンを務めるなど長らく巨人の中心選手として活躍している坂本ですが、若かりし頃はとんでもない走塁ミスを犯していました。2010年4月30日に行われた巨人対阪神の一戦、3回表巨人は2対1と勝ち越しに成功し、なおもワンアウト2、3塁と追加点のチャンスで打席には小笠原が入ります。カウント2ストライクから小笠原の打った打球は引っ掛けたセカンドゴロ、取ったセカンドはホームへ送球します。3塁ランナーだった坂本はホーム突入を試みますが、途中で間に合わないとホーム突入を断念。送球を受けた捕手城島に追いかけられる形で3塁へ帰塁しました。しかしこの時2塁ランナーだった脇谷がすでに3塁ベース上におり、ボールを持った城島は坂本、脇谷両者へタッチする形となりました。この場合3塁ベース上の優先権は3塁ランナーの坂本にあり、2塁ランナー脇谷がアウトで2アウト3塁から再スタートとなるのがルールです。しかしながら坂本は何を思ったのか、城島にタッチされると3塁ベースを離れてしまいます。これを見た城島は慌てて坂本に再タッチ、これでダブルプレーが成立し、巨人は追加点のチャンスを潰してしまったのです。これには阪神監督の真由美は大喜び、一方の巨人監督原はベンチのフェンスを叩き不満を爆発させ、当の本人坂本も膝に手をつき、やってしまったという表情を見せたのです。結局この試合4対3で敗れた巨人、あのプレーがなかったら結果は違うものになっていたかもしれません。通算2186本のヒットを放ち、2008年には今でも NPB の右打者史上最高打率として残る3割7分8厘を記録するなど、まさに安打製造機である内川ですが、日本の3連覇をかけた WBC でまさかの走塁ミスを犯した過去があります。2013年 WBC 準決勝、プエルトリコとの一戦でその場面は訪れます。0対3と苦しい状況で迎えた8回、日本は意地を見せ1点を返すと、なおもワンアウト1、2塁のチャンスで打席には阿部慎之助。阿部の一打に日本中が期待していたその時、一塁ランナーだった内川は投手が投球モーションに入った瞬間、二塁への盗塁を試みます。しかしこの時二塁ランナーの井端はスタートを切っておらず、内川がそれに気づいた時には万事休す。ボールを持ってきた捕手にタッチされ、まさかのアウトとなったのです。これには内川も呆然とするしかありませんでした。実はこの時ランナー二人には行けたら行けというサインが出ていたそうです。二塁ランナーの井端が三塁への盗塁の構えを見せた瞬間、それに確信を持った内川もダブルスチールを試みましたが、井端は盗塁の構えだけを見せ二塁ベースへ帰塁しており、それに内川が気がつかなかったというのが原因です。決して内川だけの責任ではありませんが、このプレーが決定的となり敗戦につながったと言っても過言ではありません。足の速さに定評があり、ここぞとばかりの勝負どころでダイソーとして起用される機会も多い重信。しかし過去にはそんな足のスペシャリストとも言える重信が勝負を決める大事な場面で痛恨の走塁ミスを犯した出来事があったのです。
2017年8月6日に行われた巨人対中日戦でそれは起こりました。巨人は4対5と1点を追う9回裏、ワンアウト1、2塁の場面で1塁ランナーのマギーに代え、重信をダイソーに送ります。重信がホームに帰れば一気にサヨナラということもあり、球場内の雰囲気は最高潮に達し、バッターボックスには3番坂本。そんな坂本はカウント1ボール2ストライクから中日岩瀬の投じたスライダーをジャストミート。打球は右中間を真っ二つかと思われましたが、センター大島がなんとか追いつき、センターフライに終わります。打球が抜けると判断して二塁ベースをオーバーランしていた重信は急いで一塁へ帰塁しました。しかし帰塁の際に二塁ベースを踏まずに一塁へ戻っていた重信、それに気づいた中日は投手岩瀬から二塁ベースについた堂上にボールが渡り、アピールプレーが成立。重信はアウトとなり、まさかのゲームセットとなったのです。これに対し当時の監督高橋由伸は、野球選手としての問題、しっかりしてもらわないと困ると重信を断罪。4番阿部を迎えて一気にサヨナラムードが高まっていた中での走塁ミスとなり、なんとも後味の悪い巻き切れとなったのでした。現役時代には4度の盗塁王を獲得するなど、まさに走塁のスペシャリストといっても過言ではない片岡。そんな片岡も勝負が決まる大チャンスで致命的な走塁ミスを犯した過去がありました。2015年4月7日に行われた巨人対広島の一戦、0対1の9回に井端のタイムリーで同点に追いついた巨人は、1対1のまま迎えた延長10回表にワンアウト1、3塁と勝ち越しのチャンスを迎えます。ここで打席には4番阿部。この場面で巨人が動きを見せ、カウント1ボール1ストライクとなったところで1塁ランナーが盗塁を試みます。これに対しキャッチャーの相澤は2塁へ送球するふりを見せましたが、この偽投に三塁ランナーの片岡が引っかかりベースを飛び出してしまいます。そのまま片岡はランダムプレーの末アウトに。これには監督の原もベンチで声を荒げ、悔しさを爆発させました。犠牲フライでも1点入る場面で決して慌てる必要もなかったことを考えれば、このプレーは片岡の致命的な走塁ミスと言われても致し方ないでしょう。2023年にメジャー通算28本塁打の実績を引っ提げ巨人に入団したブリンソン。そんなブリンソンですが、何かと走塁ミスを起こす助っ人外国人というイメージを抱いている方も多いのではないでしょうか。ブリンソンといえば、いろいろな意味でこの試合が印象的です。2023年5月3日に行われたヤクルトとの一戦、この試合巨人は序盤から5点を追う厳しい展開に。そんな中3回ワンアウトから反撃の口火となるツーベースヒットを放ったブリンソン。ここから逆転への足がかりとしたかった巨人でしたが、続く門脇がセンター方向に飛球を放った際、二塁ランナーのブリンソンは打球を見ずに三塁へ向けて走り出してしまいます。打った打球は平凡なセンターフライにしか見えなかっただけに、三塁コーチャーの河合は慌ててブリンソンを制止して二塁への帰塁を促しましたが、時すでに遅し、センターから二塁ベースへ送球され悠々アウトとなりました。明らかなブリンソンの判断ミスが招いた結果でしたが、この試合でブリンソンは8回2アウト1、2塁からレフトに逆転3ランを放つなど、4安打5打点の大活躍を見せ、見事にチームの勝利に貢献しました。自身のミスを帳消しする活躍にお立ち台では喜びを爆発させたブリンソンだったのでした。2023年には不動の4番として阪神の18年ぶりのリーグ制覇、38年ぶりの日本一の立役者となった大山。そんな大山も自身の走塁ミスで6点のチャンスを潰してしまった過去があります。2023年7月8日に行われたヤクルトとの一戦、阪神は1点を追う6回に大山がレフト線への2塁打を放って同点に追いつくと、なおもワンアウト2、3塁と勝ち越しのチャンスで打席にはミエセス。カウント2ボール1ストライクからミエセスの放った打球はセンターへのフライとなり、勝ち越しの犠牲フライになると思われたものの、三塁走者と同時にタッチアップした二塁走者大山が三塁でアウトに。これが三塁走者ノイジーの本塁生還より早いと判断され、得点が認められなかったのです。このプレーに対し阪神はリクエストを要求するも判定は覆ることはありませんでした。結果的にこの試合は2対3で阪神が敗れており、この1点の行方が変わっていれば結果は違うものになったかもしれないという思いを抱かざるを得ないプレーとなったのでした。とっさの判断力が必要となる走塁ですが、そのワンプレーで試合の流れがガラリと変わってしまう可能性のある非常に重要な役目を果たしています。そこには足の速さだけでなく、正しく状況を把握する能力や相手の守備位置などを確認する洞察力が必要となってきます。今後は今回紹介したような走塁ミスではなく、チームを救った神走塁という見出しが一つでも多く私たちの目に飛び込んでくることを期待しましょう。
それでは今回の動画がいいと思った方は高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。